あなたの脳をある機会につなぎ、これから一生、市場の快楽に浸れる。そんな選択肢があるなら、経験してみたいですか？これは、哲学者ロバート・ノージックが、経験機会という思考実験から立てた問いです。こんな世界について考える実験です。科学者がバーチャルな世界を生み出す機械を開発しました。その機械は快楽だけで苦痛は全くない世界を保証してくれます。問題は、現実に戻れなくなるんです。でもほとんど違いに気づかないでしょう。機械で体験することと現実との見分けがつかなくなるのです。浮き沈みがあるはずの人生が浮きっぱなしになるでしょう。素晴らしいですね。魅力的に思えます。でも、それほど理想的でもないかも。実はこの実験は、快楽主義という哲学的見解に反論するためのものでした。快楽主義者によると、快楽の総計を最大化することが人生で何よりも大切で、その理由は快楽は人生で得られる最高の善だからというものです。快楽主義者が何よりも望むものは、可能な限り最大の快楽を自分にもたらしてくれて、苦痛は全くない生活です。限りない快楽から苦痛を差し引いたとき、快楽の総計が最大になります。つまり、まさにそれが経験機会から得られるものなんです。もし快楽主義をあなたが選択するなら、この機会につながれることには何の躊躇もないでしょうが、もし人生には単なる快楽より大事なものがあるとしたら、ノージックは経験機会の思考実験でそれを示そうとしたのです。機械が最大の快楽を保証するにもかかわらず、この命題を考える他の研究者たちのように機械につながれるべきでない理由を彼は探し出しました。至上な快楽を約束する未来を断念させるものとは何なのでしょう。これを考えてください。ベッツィとザンダーは恋愛関係にあります。ベッツィはザンダーにぞっこんで至福の気持ちですが、ベッツィに気づかれないところで、ザンダーは彼女の妹アンジェリカとも恋仲にあります。二人はずっと手紙や密会で関係を続けてきました。それをベッツィが知れば、ザンダーやアンジェリカと彼女との関係は崩れてしまい、彼女は大きな打撃を受け、二度と立ち上がれないかもしれません。ベッツィはザンダーの不実に全く気づいていないので、快楽主義者なら彼女は何も知らないまま恋愛を続け、快楽の総計を高く保つ方がいいと言うでしょう。彼女が妹と彼との関係を知らずにいる限り、彼女の人生は今と同じ幸せが保証されています。彼女が自分の置かれた真の状況を知ることに価値はあるでしょうか？あなたがベッツィなら真実を知りたいと思いますか？そうすると、快楽の総計は著しく減少してしまいます。これを選択するあなたは、おそらく人生には快楽よりももっと大きな本質的価値を持つものがあると信じているのです。真実、知識、嘘のない関係などがそれにあたるものです。彼女が真実を知らないままなら、根本的に自分用の経験機会につながれ暮らしているようなものです。それは、現実に基づかない幸福の世界です。この三角関係は極端な例ですが、私たちの日々の選択を映し出しています。誰のためであるにしても、何かを選択する際、なぜ現実を見つめなければならないのでしょう。心地よい経験にしても、苦痛にしても、実経験に固有の価値があるのでしょうか。あなた自身、快楽や痛みを経験するたび、自分の価値が上がりますか？ノージックの実験は、全てには答えられないでしょうが、私たちの現実は完璧でないにしても、機械から得られるような快楽を超える何か本質的な価値があるのではと私たちに考えさせてくれます。学びが好きな人ならチャンネル登録を。左利きの科学からサッカーの物理学まで毎週様々なテーマの新しい動画を公開しています。情報を逃さず好奇心を持ち続けましょう。